どこな、このぐらいかな。上下の角度が実は新しいヘルメットの固定で変わってしまったので、今入ってますかね。おはようございます。ん、何インパクト？自動無料延長オン。おはようございます。よっと、ちょっとお待たせしたな。調整が難しい。そうす、ものすごい天気です今日は。H さんはどのぐらい走ってんのかな今。で、この人右上がり、左右、傾きは難しいんですよね。 GoPro の方はちゃんとなってるから、これ台座が傾いてるな。付け直すのも大変だな、これ。いわゆるホットボードというか、グルー、なんとかグルーでつけてるんで、グルーガンで。聞こえます？スピーカー出力だから Z さんにも聞こえてますよ。そう、フォーカスの人です。フォーカス、カタカナでフォーカスって書くと確か引っかかるんで。あ、よっと。あ、コウコさんおはようございます。あ、よっコウコと。さんいらっしゃる。コウコさんいらっしゃいまコウコす。さんいらっしゃる。コウコさん来ました。ありがとうごあ、ざいこっまちにす。も。いざるこ、か、かよちゃんです。ケイヨ。これこれ。今だったら十分聞こえてますよね。あ、ウイグルの。フォーカスはなんかウイグルでよく出てるんでしたっけ？でも去年までですね。今年はもう取おり扱いなくなっちゃいましお。あ。私もこの今、HD 録画してる GoPro ってやつはウイグル経由で買いました。おいくらくらい？あ、今出てない、やっぱり。ん？それ、ええ、多分。20万か。20万でそれは格安って言ってるってことはかなりのもんなんですね。あ、30万。あ、でもその半額とかじゃないんですね。あ、おはようございます。GoPro 買って今録画中です。ん？青年団？なんだろう、青年団っていうネタは。よいしょ。よし。じゃあ、おはようございます。歩いてる人結構いるな。私実はこの道、いつもこの上の国道、こう県道か。ここは山梨県大月市。なんで早起きできたの？無理に早起きしてきたから。電車の中で寝てきましたよ。じゃあ行きますか。今ここ出してる、出てますね、確か。いつも上の道通って、この先国道に合流してから登るんですけど。あ、山荘。いや、準備してきてないです、今日。今日、いや、準備してくるどころか、今日日曜じゃないか、忘れてた。ここは、猿橋からです。出てますよね。最寄り猿橋駅です。ん？野菜ジュース。あ、今日飲んでないんですよ。今日はすき家で朝飯食ってきた。ん？あ、すいません。そう、こう、あれ、なんとかしよう。ああ、ダメだ。結構人いますね。GoPro、あ、もうカチンコは放送直前にやりました。ただ、昨日実は GoPro、昨日も撮ったんですけど、USB 給電が、USB ケーブルからの給電がうまくいってなかったみたいで、2時間ちょいで切れてました。後半1時間分ぐらいは、あれ？ 1 時間分ぐらいは取れてなかったんですよ。何があった？いや、一応いけるけど、何があった？え？ですよね。これ、あ、地震の結果削り取ったんですかね、これ。何が大丈夫？すげえ。よし、じゃあ押していきますか。ん？1週間。あ、そう、こっち寒いですよ。朝マイナスだか0度だか。あ、電波悪い。ラグも結構ありましたね。やった、とっとっと。すごい。このえぐれっぷりはすごいな。でも多分こんな風に削れたんじゃなくて、削ったんでしょうね、このひびが入ってるところで。
うん、右から迂回しました。あ、おはようございます。来れました。大丈夫でした。4月3日の、いやーどうですかね、1週間ぐらいでそんなにあそこまで、削り取るものなのかな。タイヤがサイドカット、道が悪いということですね。ちなみに私はまた後輪が触れ始めてました。触れるというか、ハブのところが緩んでる感じで、リムのところを掴んで左右にグッグッとやるとカタカタ、1ミリぐらいかな、今は1ミリぐらいのブレがあります。おはようございます。私は受信してないです、今のところ。あ、この道は結構いいな。また自分でのつもりです。あとリムこ、ホイール交換しないとリム側のはっきり分かる段差ができてるんで、ブレーキかけてるところの削れっぷりが、これどこまで行けるのかな。 SL、 私は SPD の方ですけどね、 SL じゃないやつ。おはようございます。あ、今のなんだ、あれなクレートっていうのかな、木の台の、いやでもそれがガタガタぶれるんですよ。あ、すいません。週末ですよね、健康的ですよね、やっぱり週末はこれですよ。人気がない峠、和野川サイクリん、カモナさんが、あ、ツイッターの話かな、サイクリングロード、ん、何が消えた、サイクリングロード、これ桜だけどまだ全然ですね。スピリピリ、あ、寒さですね、風当たってると結構寒いです。すごく晴れてるんで、マビックのクロスライド、前後で1万ぐらい抑えようかなと思ってたんですけど、マビックのクロスライドというのは、ん、それでもウィンブレ、おん、終わり、もう終わり、あ、まだあるか、よあれ怪しくなってきた、ま、回らないんですか、3万っすか、八王子も今日は昨日の午後から寒いですよね。キシリウム、名前だけは知ってるキシリウム、ひとまりフラグっぽいですね。こんにちは、こんにちは。節約した分使っちゃったら節約にならないんじゃないか。ああ、うん、うむ、よし。あ、いや、どうだ、今日、あ、いけるいける、いけます、いけます、多分。今の可愛かったですね。どうだ、微妙、プードル、今のがいい道、いいよっと、いけそういけそう、これこういうのがあるってことは人が通ってるわけなんで、よいしょ、
松姫から一応鶴の方に行く予定ではあるんですけど、あっさり失敗。これとこれた。押してる押してる。農道というか、うん、まあ私有地ですかね。どう見ても公道じゃない。曲芸が、いや曲芸なんてしてないよ、してないよ。さっきのビーグルですね。あそこになんか祠っていうのかな、お屋敷か。担いで荷物があるんで結構担ぐと肩痛いんですけどね。どこまで行けるかな。押しましたね。これは消防団だ、大月市。あ、すいません、いらっしゃいませ。あ、すいません。お。お。そう、前、四十肩っぽい症状になったことあったな。四十肩と言われたけど。これこの後国道に合流するときに橋渡るから23タンデムはなんか県によって OK OK じゃないがあるらしいですね。長野県が OK なんだったかな。長野とどっかは OK。 年取ったなって瞬間は白髪が目立ち始めたとき、頭髪に。今結構あの横の頭の脇の方は、うわー、これはまたいいな。これはなんかあの多摩川サイクリングロードの立川のとこの、あの迷うとこみたいだ。職、いや職は変わってないんですね、仕事は。お、かわいい眉毛も。おうおうおう、ウサギだ。ウサギだ、ウサギだ。犬だ、犬だ。犬だ、犬だ。お騒がせしました。小動物にありがたいことです。私も小動物が好きですので。あ、ここで国道に合流だ。ん？ここ。秋に。どっちでしたね。でも今のは一応通路っていうか、人が通っても怒られはしないとこですよね。うん、確かに今のところ髪の毛薄くはなってないんですけど、そんな見た目だから。ブラジル？チャウチャウじゃなかったと思う。うん、眉毛は。とりあえず松姫峠に来るときの通った道としては初でした、さっきのは。すみません。ん？通っていいと思いますけどね。指導っていうのかな、ああいうのは。石投げられる。ん？ウォーキーブリッジってどこですかね。プリプリ女子大生、新しいパターンだな。いらっしゃいませ。で、これが139号国道の、うん、まっすぐいいですよね。ん？折り返し、鶴峠の方に抜けていこうとは思ってるんですけど、その時のあの疲れ次第、もしかしたら小杉に寄れるかもしれない。あ、受験さんいらっしゃいませ。予想獲得は1000メートルくらいかな。そう、ヘルメットについてます。見るために今日生まれたのか。そう、ソニタブを入手しました。ソニタブ P。 あ、勝沼ユースさんですか。オフィシャルの人ですか。いらっしゃいませ。ん？ん、何が知ってますか。あ、おはようございます。ドリフトできねえ。おはようございます。
ハッピードリンクショップ。ん、何カメラ？浦和だ。浦和だっていうのは富士の丘から登る和田峠のことかな。自転車楽しい。自転車自体というよりはこういうとこに来るのが楽しい。いらっしゃいませ。キャリア変更済みです。 MNP 弾を用意して MNP して、でなんだっけ、なんとかプランシンプルにした後にした、しかる後に、定額データプランスタンダード2バリューに、なんとかかんとかスタンダード割を適用して、さらに月々サポートが適用されて、今後2年間を最初はあれですよ、音声契約だから、はい、かけ放題、ええのと、その時のなんとかシ シンプルってやつなんですよ。で、それをデータプランフラットバリューなんだっけ、データプランスタンダード2バリューです。あ、やっぱりこれ後ろがちょっと触れてる。ダンシングするとわかる。カタカナだらけ、そう。で、どこまで手続きしたらお姉さんが、これだと月々サポートがつかなくなるって言われたんで、と思ったんですけど、お姉さん勘違いしてました。しかもあの確認かけた時間考えると、多分センターのマニュアルか何かを参照して、あ、奈良さんいらっしゃいませ、参照して確認してたんだと思います。一応パンフの上にははっきりこれ適用対象って書いてあるんですけど、契約変更で消えないようになり、消えなかったはずです。それが消えたら何のためにやったのか分からなくなる。月々サポートのためにここまでコストかけたんで。ハブに、ああ、前もこの状態になってハブの調整し直した時にはバッチリ直ったんですけどね。それが去年の11月か12月ぐらい。ああ、そう、プラのあの2。名前が統一されてないんですよね、名前のネーミングルールが。自分がなんとか電波状況の違い、私分かんないですけどね。あ、やっぱり後ろがどんどん触れてきてるような気がする。やばい。あ、そう、更新適宜お願いします。見ても分かんないですよね、この後ろのホイール。あ、3mm？ いや、1mm でしたさっき。でも乗り始めるとはっきり分かった。ハブの空港、スフォークじゃなくてハブのホイールとハブの間が緩んでる。ホイールとハブの間っていうのは、あの感覚でっていうのかな、振り返りは、あ、できたら今日やります。まだまだ勾配緩いとこなのに。ロックナット、この間やった時は手で締められる状態ではなかったです。ロックナットってあれですよね。ん？何ご友達？ジェットさん、これ衣類だと思います、背中は。あの着るもの調整の衣類が入ってますよね、これは。ん？シゲル修理？はて、折れるわそんなの。首？ジェットさん、この人、ですね、ロングライド系の人。そうそう、あの忘れてたけど、ジェットさんは今朝3時に家出てきたそうです。マイナス3度。気温ここは今どうだろう。結構ありますよね、10度ありますか。
どうですかね、日が当たってないところだったら10度切ってるんじゃないですかね。あ、その2個住んでいますとかでも今はっきり聞こえてますからね。そこのとこあんたはあの覚悟しとくように。いいですね、その通りだね。あんたはで、なんか来週のブルーペンの、あ、本当だ、崩れてますね。 Z さん、来週のブルーペンの準備兼ねて、あの、まっすぐ甲州街道通ってこっちに来るんじゃなくて、牧目峠とかあの辺りブルーペンの予定コースを一部回ってきたそうです。どんだけなんだよ。だいぶ崩れてますね。これって新しく崩れたのかな。15時、土砂崩れの後みたいですね。待って、よっと、こうやってずらすとそうでもないんだよな。急勾配、この辺りまだまだですね。二人は何歳、私は42歳、 Z さんの年齢は今のところあのデータなし。いやいや、言いましたっけ。あ、言いましたっけってか、おっしゃいましたっけ。ロボさんね、1歳差だった。1歳差、うん、ってことは1ですか。え、1、あ、違う違う違う、ロボさんと1歳差じゃなくて、ロボさんの予想が僕の実際の年齢の1歳差だった。あ、そうでしたっけ。正確にあったの。あ、何歳って言ったんだったかな。ホイさんとかホラボさんとかと同じ、あー、あの辺り何歳だったっけな。何歳だったっけな。ん ?5 つってことはその5引いたぐらいか。データなしというか、データはあの揮発してました。揮発メモリの上だったんで。翻訳翻訳。そう、人の年齢なんかどうでもいいから、どうでもいいから。うん、台風の時に、ああ、忘却、通りすがりの人も聞こえる状態です、私の今 の、 あの 機材だと。Z さんに置くところらしいですねとお伝えくださいって聞こえてない、私の声が聞こえてない。そう、何歳に見えますわ、あの、キャバクラでいう定番らしいですね。今の実装で Z さんどうするのかな。帰りはさすがに銀行じゃないですかね。お、今日もなんかあの、これは嫌がらせじゃなくて URL だから宣伝系ですね。宣伝系の迷惑コメントだ。いや、迷惑じゃなかったらどうしよう。実は超役立つ情報を流してる人だったらどうしよう。こういうの嵐というか宣伝じゃないんですかね。宣伝か、あるいはその URL の先の人に嫌がらせをする目的の迷惑な人か、どっちかだと思いますけどね。トマトはまあ割と仕方がない気もしますけどね、こっちが山の中だから。前傾で、ああ、確かにそれはあるかも。うん、あ、マイク音量どうですか。あ、してる人いらっしゃいませ。今マイクはあの襟元を首のあたりなんですけど、大きすぎたら離します、小さすぎたら近づけることはできるかな。うん、自転車自転車、山の中、うん、阪神を、ああ、テストは基本的に早いですよ。あ、腰しても、うん、お、あれは赤い自転車だ。気温は結構寒さありますね。前傾、いや前傾はしますよね、ある程度は。小野さんが、ジェットさん早い。乗りたく、ありがとうございます。気温は10度切るぐらいじゃないかと思うんですけどね。日が照ってるところは高いけど、
空気は冷たいです。ゼッサンの一眼が延長成功しましたね。うん、好きなんですが、好きなままでいて、最初のあの松夢高専のところはどんぐらいだったかな、あそこで一旦休憩ですね。あ、音量大丈夫ですかね、ありがとうございます。同性愛、私自身はその趣味はないんですけど、同性愛の人をバカにするようなのはおかしいなとは思うんですけどね。おはようございます。これはもうそろそろ上着一枚脱いだがいいかな。追いかけて、ラグかなり激しいみたいですね。今抜いたって、抜いた、あ、さっきあの平坦だか下り高になった時ですかね。僕は写真撮ってる。ああ、昼飯は鶴峠回って下った先のいつものつば屋さんか、それか小杉に下るか。標高今ですね400ぐらいですね。15秒か。何が楽しみ、しゃべり、そういうものなのかな。チャーチャーマンジュ奥多摩の方ですね、奥多摩湖のちょい小菅寄りあたりかな。桜全然ですね、全くですね。そろそろ、それでもいいですけどね。ここが何、車の方が確かに車にはまあ若干負けるかな、若干。大月から今日の服装は長袖アンダー、長袖ジャージ、ウィンドブレーカー。あ、トンネル、私も気になります。まだできてないんですね、あれ。したことじゃない。下りだったら車より速い人いますけど、あれは大丈夫なのかなとも思いますけどね。絶景ポイントあります。ただその時データじゃない、電波があるかどうかわかんない、まあ、GoPro で。あとスタバは一個、あの私はドトールよく行きますね。あの愛してるぜドトール、名前は変だぞドトールという映像作品も昔あったんですけど、マクドナルドやなんとかより100倍うまいぜドトールとかいう映像作品が昔ありました。マラソン硬いですよね。走るにあたって気温はかなりいい感じじゃ、あ、桜がちょっと咲いてる。ちょっとこれウィンドブレーカー脱ぐか。また消防団の人が、いらっしゃいませ。浜名湖ですか。浜名湖一周は確か前春田さんがやってたんじゃなかったっけな。ボンネットダンプ、どういうやつですかね、ボンネットダンプだと思いますけどね。私がなんて、アスレチック、十和田湖か、十和田湖はまだ行ってない。近江一周と何一周、近江って
あ、久々な、久々にあの終了詐欺、ちょっとお待ちを。あ、今なくなったのかな。いや、さっき延長は成功してたんで。繋がらない。再起動か。電波悪いかな。繋がらない。ちょっと移動します、はい、電波のせいかなんか接続できなくなっちゃって、よっ、あ、繋がった。ちょっとあのドリンクショップの前で、繋がった。すいません、一旦終了判定してしまっ、いつもの間違った終了判定してしまって、でその後繋ごうとしたらなかなか繋がらなかったです。で若干さっき止まったとこから移動してハッピードリンクの前で今作業してました。ちょっと改めて GoPro の録画できてるような、大丈夫だよな。 GoPro がこれ充電がちゃんとできてるかどうか、 USB で給電しながらできてるかどうかわかんないんですよね。あ、プライマリーサーバーエラーは今日はまだ出てないです。あれが出るとすごい厄介で、そう、 GoPro もう買ったからには使い倒さないと元が取れない。あ、イベントありがとうございます。イベントありがとうございますって昨日イベントコインもらってるのに全然気づいてないな。ヤンキー、あ、ここですか。出る前です。イベントありがとうございます。で、ついでにウィンドブレーカー脱ぐ。あとマイクウィンドブレーカーの方だから今一瞬ちょっとガサッと言いましたよね。これでよし。そう、 GoPro ちょっと脱いでしまいました。でここにですね、なんかカラーの本が落ちてますけど、
なんかカラーで薄い本ですね。薄い本だ。と言ってゴミ箱ないからな。はい。ある人にとって、一部の人にとっちゃエロい本じゃないですかね。エロティックな本じゃないですかね。写真がいっぱい載ってる。もうちょっと共通点見つけたかったけど、薄くてあのカラーの本ぐらいしか共通点見つけられなかった。あ、そうそう、影がコロスケでございます。なり。実際に本当にあの本当のエロだったら映せないでしょうからね。でもですね、あのこういう山の中で、あのある程度程度がまともなその手の方を見てしまうと止まりますよね。やっぱりあの走行に支障出ますよね。遅れが出ますよね。昔あの丹沢の犬越寺ってとこ越えるときにもそういう本見たな。なぜかトンネルの中に落ちてた。人の話はね、いやそういう意味なのか。ダムカード、あ、そうか、ダムカード、ここの新しくできた深城ダムとかどうなんだろう、配ってるとこあるんですかね。また消防団だ。今日はなんか消防団の練習の日、演習あ、ありますよ。あのエロ本はあのメタルギアソリッドっていうゲームで、ていうかメタルギアオンラインっていうゲームで、あの敵に対して仕掛ける地雷みたいなもんで、みたいなアイテムとしてエロ本が使われてて、いや、ただマガジンと書いてあるんだっけ。その角曲がったところにそういう本を設置してると、そこでいきなりその敵が足止め食らって、なんかウヒヒとか言いながらあのその本見始めるんで、そこを後ろからあの頭打ち抜くっていう、そういう戦略がありますね。ただそれの対策はあって、あの敵が段ボールかぶって移動してる途中だったら、あの回避されてしまう。まあ、ウヒヒとかそういう漫画的な表現じゃなくて、もっとやらしい感じ の笑い声が何パターンも用意されてるんですけどね。あ、補給器聞こえました。あ、聞こえてるな。あ、そうだ、この今使ってるマイクは前、あ、少なくなったですよね。前使ってたあのバッファローのヘッドセットの方が音質は少なくとも、あの音のくっきり感ははるかにあっちの方が高いんですよ。今使ってるオーディオテクニカのAT9904 はちょっとなんか音がこもってますよね。はっきり聞き取りづらい。まあ、口元か胸元かの違いもあるんですけどね、襟元か。今の抜かれただとラグはあんまないな。いや、勝ち負けじゃないから、パスハンティングは勝ち負けじゃないから。あ、ラグない。あれ、氷のブレが今感じなくなった。なんでだ。スピーカーはあの、あ、今回ですね、アクセス面のとこの、アクセス面の機材説明の100均スピーカーの横に、あの自動リンクじゃないんですけど、あのタイニー URL で短縮 URL を書いてるので、それ開いてもらうと、あのどう設置してるかっていうのを書いたツイッターのつぶやきに飛びます。写真付きの。インターバル取れてあれですよね、関係室的にスパッとかけるっていう。ん？助手席がなんて。山の中になってきたな。あ、小菅27キロで奥多摩48って20キロも差があるんだっけ。そういう人事心情しなきゃやばいです。いつあのリムの壁が本当に削れ切ってしまって、
内側 の, あの内壁に達するかからない。ボントレ5年、そんなもんかな、多分 4,5 年ぐらいじゃないですかね。いいですよね。もう、あ、ここは確か左に入れるんじゃなかったかな。行かないと。マビックの何でしたっけ、クロスなんだっけ、クロスファイヤーでしたっけ、さっき言われてたのは。あ、ここ確か前配信できた時もこっちで通ったんじゃなかったかな。クロスファイアアームド AMD ということは CPU、 あ、リエさんのコメントも、ね、ゼットンさんは今はたまたま後ろです。だいたい前走ってたんですけど、さっきまで。そう、今日はあの峠的にも、峠登り的にもいい天気ですね。あ、ただ峠下りにはまだちょっと寒いな。峠登りにはいい気温だけど、下りには気温は寒い。あ、インフルミーカ、何ミーカってまたあちこちで吠えられてるな。あ、リエさんこれから仕事。今速度どれくらい？速度はじゃあ10キロで。昨日ポタリング来てらっしゃる。ん？昨日、あ、リエさんが、うん、ポタリングは、リエさんのツイートはいくつか昨日見てたんだけどな。どこでしたっけ？ん？何が知ってます？あ、金髪の人はネロさんなんか昨日笹子峠の配信して、で、甲府に泊まったんでしたっけ？今日はどっち行ったのかな？甲府からだと、ネロさんが行きそうな峠だと、これ国道です。139号3桁。あの、ネロさんが行くとしたら、甲府から牧田に行ったところの多良川峠か、あとはどこだろうな、徳佐峠とか。でも徳佐峠ちょっと荷物があったらきついかな。あとなんだろうな、配信は、あ、それはもう60、70でもできると思いますよ。ネロさん、あ、止まりますよね、ネロさんの配信は。てかネロさんは配信が止まった時に特に気にせず走ってるから。裏、あ、暴走の方ですかね。舗装が新しい。しんどさやっぱありますよ、ある程度は。60、70乗れてますよね。そう、島田さん今もうすぐ70ぐらいになるのかな。36663だから9の、あれ70超えてんだっけ。あ、リエさんいってらっしゃい。あれ、島田さん70今超えてんじゃなかったっけ。それで天気さえ良ければ毎日やびつってどんだけだ。世界一周の60、80、 HD 録画は32ギガのメディアに、最高画質じゃない 720p っていうやつで 1280×720 ドットの解像度で秒間30フレームで録画して7時間半ぐらい撮れるはずです。ただバッテリー2時間ちょいなんで、今あの、USB ケーブルであの充電しながら録画してます。で、コンツアーっていう競合のカメラがそれができないって聞いたんですけどね。江東区の方いらっしゃいませ。江東区か東西線、ヨーロッパですか。海外配信したことないっていうか、仕事でしか海外行ったことないです。大志健さんまたいらっしゃいませ。江東区、23区内でヤンキーが多いところってあるのかな。なんかヤンキーがたまるのは郊外のコンビニの前ってイメージがあるんですけどね。明るいところに集まる。周り暗いけども、あの
そこだけ局所的に明るいってそこに集まりやすいと思う。ああいうとこになんかあの紫外線灯とかやってるとあのバチッと。今日松姫からケーデンスは全然意識してなくて、まあ、だから早く走れてないとあるんですけどね。そのガと一緒とか言い過ぎか、いくらなんでも足立区なんだっけな、足立区の歌があったな、自分の足で立てっていう足立区。まだアップダウン繰り返してますね。本気では登ってない。ん？日焼け止めまだしてないです。もうそろそろ必要だと思うんですけど。超音波、年取ると聞こえなくなる高周波ですよね。そう、仕事でちょくちょく行くビルの入り口になんかピッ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 っていう音をさらにはるかに高くしたようなキッキッキッっていう感じの、あれは何のセンサーか分かんないんですけど、そのセンサーの音がしてて、昔通ってた時に比べるとどうもなんかあの音が聞こえなくなってきてるような気がする。私は仕事で帰るアメリカ方面、アメリカ大陸にしか行ったことないですね。私はアジア系行ったことないんですよ。仕事で行ったのは西海岸の方かな。あ、松江高専のとこだ。ツーリングバイク多いですね。いや多いってこともないかな。じゃあここで、あの神社で、あ、僕の謝罪、あ、YouTube からありがとうございます。やっぱり YouTube 見る人多いですからね。英語ペラペラだもんね。あ、そう、ペラペラじゃない、全然ペラペラじゃない。入社員社会人の洗礼を浴びてましたか。洗礼を。ここは前、松姫、そうか、後世の名前もうなくなってんだ。あの鉄鉱石の鉱に泉の鉱泉、これは前あったんですけど、日が照ってるので寒さは今あんま感じないんですよ、登ってるし。やった、はあ、管理釣り場。あのこの辺の川の釣りング前は一緒に、おう、あれどうなってんだこれ、根元が腐ってんのか。反対側にやると、あーダメだ、こう鉄の方にしよう。うん、これなんか神社というか、神社というか、これ前はこんな立派なあの神社の、鳥居はなかったんじゃなかったっけ。あ、自転車紹介、こちらが私の自転車で、向こうが Z さんの自転車です。趣味に仕事が、そう、私は趣味中は仕事のことはあの誇張じゃなくて忘れてますからね。これでいいかな。ご神体はあの木の中があの空洞になってて、私はあの木の空洞の中に裏から入って、あそこの隙間から手出したことあります。内側から。サスペンションは機能してます。サスペンションは まだなんとか機能してます。ご神木です。ご神木ってもうこれは完全に枯れてると思うんですけどね。ちょっとこれはポタハイから離れすぎかもしれないけど、入っていいのかあんまり良くないかも。ほら見えるかな、中コンクリで内張りされてるんですよ。だからこんな入ることができる。後ろから、後ろにあの乗降用ハッチがあるんですよ、ここに。いや、ハッチって蓋がないや、ここ。そう、空洞なんですよ。なんでこれ入れるようにしてあるんですかね。前私はここに入ったんですけど、今前来た時よりも太ってるからちょっと入れないと思う。ていうか入ったら怒られそうだし、本当に怖い。でも明らかに人が入るためですよね、これ。女性の、じゃあこれ中に入ると胎児になるっていう、うん、あとこれ上にですね、でっかいあのスズメバチの巣があるんですよ。これ前からだからもう住んではいないと思うんですけどね。うん、枯れ切っちゃってると思います。あそこに見えるかな、スズメバチの巣。し、大きいですよ。で、ここにまだあの錠剤で
錠剤ってことはこの中に入れたお金がきれいになるっていうやつですよね。まだここお金入れたことないんですよね。今後も入れないでおこう。今日飯はそばか何か。あのバスまだ松姫高専って書いてある。旅館松姫高専。バスにはそう書いてあるけど、こっちはもうあれ高専の文字まだあるな。ってことは日帰り入浴はできなくなったけど、旅館としてはまだ高専やってんのかな。泊まった人は入れるのかな。金髪配信、どこで配信してるんだ一体。金髪配信はやってるそうです。ちょっと私も補給食食っとこう早めに。私はタラガ峠だと思うけどな、ネロさんが行くとしたら。金髪はどこ。金髪はでさっきあのコンビニで買ってきた補給食はこちら。そう、早めに燃料補給。別に腹減ってるってほどでもないんですけどね。サドル、あ、消費期限3月22日来年の。いやいやスナーパン本当に冷凍しといたんですか。それパンは自然解凍で全く問題なく普通に、あ、本当にそれは昔か、ま、前買っといたやつなんですね。これ3日ぐらいしか持たない。おお、それはあんまりなんか保存料たくさん入ってないんですかね。あのそれ Z さんがあの自分で買って冷凍しといたらしいです。で私のこれは4月10日。面白みがないな。3月22日は確かどっか行こうとして行けなかった、ああ自転車乗るときしか買わないじゃないですか。で買ったんだけどもその行けない事情ができて冷凍庫。なるほど。お皿、春のパン祭り、あれ春がやってんのかな。なんか夏のパン祭りとか五感的に違和感ありますよね。何が登録、やっぱりあの春のパン祭りですね。なんていうのかな、アンパンシリーズの小さいアンパンシリーズの方がこまめに食べられていいですね。ランチパックは2分割しかできないから。途中で戻すと結構悲惨なことになりかねないです。あ、これ中身が出て。買い物の系は春か秋だな。春か秋、でも秋のパン祭りってのもあるんでしたっけ。聞き覚えがないな。集めてるんでください。集めてるんで、秋葉さんじゃあ来てください。あの今年のパン祭りは4月30日までですよ。急がないと。で、あ、キャンペーン情報ダイヤル。本かな今のは。僕はドコモのタブレットのことを春のタブ祭り。春のタブ祭り、なるほど。ドコモ春の、 あの私名付けてって書いてやったやつですよね。私も今回 MNP によるあの、過剰サポート、過剰月々サポートの件は Z さんのブログも参考にさせていただきました。で家にはまだアップデートというか電源すら入れてないあのソニータブレット P があります。もうそのまま、そのまま保留ですか。お疲れ様でした。あれ触ってみると面白いですよ。あ、そうですか。釣り使い物になんないかこんなこと放送でちゃいけない。あれはどのあたりがあのマシンパワー的に全然足りてないとかですか。いや結構いいんですよ、サクサクなんですけど、その2画面分割じゃないですかであのほとんどのアプリが片方しか使えないんですよ。あ、なるほど。だからなんかこういうでっかい端末でこっち側にこうなんかスマホの画面があの中にあるみたいな感じになっちゃって、ああ、単にあの筐体が2倍の大きさになってるだけっていう余分なものが。すんごい狭く感じてるから。お、なんか、あ、危ない危ない。小枝が。やっと。それも今度は白っぽいメットにしたいな。白っぽいメット。私は真っ黒メットです。相方さんはこの間聞いたけど忘れてしまったので、揮発してしまったので秘密。
ってことにしとけば私が。んあ、ライコさんいらっしゃいませ。さてまだまだですね、3分の1来てるのかな、まだ来てないか。標高が1200、あと700だからまだまだですね、3分の1も来てないか。あの標高差的にいつから、今日は9時半からです。あ、こっちは桜全然です。うちは関東といっても、うん、ところどころ咲いてる木があったりなかったりですね。ここらヤビツ、あ、一ヤビツということですね。はあ、前確かこの辺猿飼われてたと思うんだけどな。はあ、よっとよっと、ちょっと、お、どこどこ、あ、上か。あ、かわいい。まだ、え、子犬キャベツのシーン、そうでもない。なかなかかわいいやつだった。勾配が結構きついですね、ここは。今日吹き流し持ってきてないんですよ。持ってこようかなと思ったけど、あれ荷物から出っ張るんで。なかなかかわいかった。あ、写真撮り忘れてた、さっきの可愛いやつ。っていうか最近なんか走ってて写真あんま撮らなくなってきてる。あ、今日そう思ったんですよ、撮ってないですよね。ですよね。なんか撮る活力が失われてる。いや、そう意識してるわけじゃないんですけどね。なぜプードル固定なんだ。ん？これだけで、はあはあ、大月側からどうかな、奥多摩側からだと、はあ、でもこの母もですね、奥多摩側ダムまではちょっと来ないですかね、はあはあ、この喘ぎ声は、あ、そうか、振り返りもそうですね、そうなりますね。標高、あ、500超えましたね、確かに。前の口元ヘッドセットに比べれば、襟元マイクなんで、心拍かかってないです。すごい坂、でも最後はいいんですよ、松姫峠は。あ、機材はあるんですね。さっき話途中の何かあったな、何かあったな、なんだっけ。あ、そうそう、遠くなったんですよ。あの息遣いのやたら細かいディテールは聞こえなくなったと思うんで、あのこう吐いた後の吸い込むときに若干鼻が鳴ってるとかですね、かすかにあの鼻から吸い込むときのピーって音がしてるんですけど、それが聞きづらくなったとは思う。ここ道、ひどい道の国道ですね。いや、でもこの道は程度いいですよ。小菅ですかね。あっちもあっちで結構急勾配だったような。あ、そうそう、この母がエロいかどうかは多分ですね、あの母音が入ってるかどうかで違うと思う。あの子音だけだとっていう感じなんですけど、母音を入れて、あ、はぁ、あ、はぁ、あ、みたいなことを言うと余計なんかエロいというか気持ち悪い。まあ誇張しましたけどね。説明してから再現しないでほしい。気持ち悪いですけどね。うん、S 字がそう、最後のでもあの通路折りは気持ちいいんですよ。あ、で、なんで母は、私はあの気がついた時には死因だけにするようにしてると思うんですけどね。そうでもないな、どうしてもあの息継ぎで
死因だけだと耐えられない時がある。これ行かないですよ。あーっとこれはのような気がするけど、いや車行ったから行けるでしょ。こちらの一旦下って無駄っぽいじゃないですか。おはようございます。ああいい感じ。あ、そっか、あれが小学校があるとこか。小学校の前の裏道か。そういう道ですね。でもいずれ合流すると思う。しなかったらまずいな。いいですよね。特にこういう春先のこの日が天気が良くて日が出てる日のこういうとこって最高ですね。日向ぼっこして昼寝したくなる、おじいさんのように。ここは前もしかしてこれも放送で来たことあるところだったかな。なんか地元の人から道教えてもらって脱出したような気が。確かこっちから行けたはず。あれ、うん、確かここから行けたはず。確かここ通った覚えがあります。よいしょ。そうそう、ここを押して下ったんじゃなかったかな。すごい無駄なことしてるな。ああそうそう、確かここだ。ここから右に行って降りてってなきゃいけないんだ。あれ、すいません、結局無駄でしたね。あ、こっちからちょっと戻って下る感じです、確か。お前確か上で農作業してる人たちに教えてもらったんですよ、道を。なんか電波切れてるっぽいですね、今。コメントが聞こえなくなってる。電波切れたか、コメント読み上げが死んだか。うわ、どうかな、復帰しないかな。切れてる。うん？延長失敗したのか。あれ。ああ本当に失敗してる。延長失敗してました。というか多分自動無料延長をさっき延長詐欺の時もオフになったままいつもの。じ
じゃあ30分単位で枠取りと。どのぐらい電波って持つんですか？ん？電波？あ、峠のつづら折りのあたりでエリア的にはなくなってるんですけどね。でも前来た実績だと峠まではありました。あ、そうなんだ。ええ、開始する。しまった、5分ぐらい気づかずに裏道に入ったから電波なくなったんだろうぐらいに思って5分ぐらい放置してしまった。さっきの道、そうですね。でも GoPro 撮れたんで OK。 やってしまいました。すいません、さっき延長失敗はですね、さっきの延長失敗は、そう、偽延長失敗の時にツール再起動したんで、それでオーディにし忘れてたんですね。いつものこと、いつものことで、さっき裏道入ったから電波なくなったんだろうと思って、なかなか繋がらないなと思って5分ぐらい経ってさっきこの道に降りてきて見てみたら終わってるじゃないですか。どうせ、すいません、本当申し訳ない、詐欺じゃなくて本当に終わってました。というわけでここからは延長できない一般枠です。曇りはですね、ちょっと雲かかっただけですね。あそこのところまたすぐ晴れます。さっき下に犬がいたな。というわけで、ですね、さっきの裏道って前も多分来たことあって、出前もその行き止まりっぽいところに行ったらそこで作業してた人に道を教えてもらって、で前もなんか民家の横を通り抜けて降りてきた覚えがある。さっき放送できてない間にそういう道を通ってました。まあこれは GoPro で撮れたんで後で動画になります。お待たせしました。おペーペーさん、いらっしゃいませ。というわけで5分ほど気づいてませんでした、失礼しました。まあこれから電波も悪くなってくるから一般枠でも十分でしょう。そうそう、申し訳ありません。延長、無料延長ボタンを押すの忘れてました。そう、最初の延長できてるんだけども間違った放尿じゃなくてよかった。放送終了判定した時にツール再起動したんで、そういう時に間違いやすいですね、忘れやすい。タイムシフト、通常枠でできますよ、タイムシフト細切れになるだけで。ああ、そっか、無料会員の人がってことか。なるほど、そうだ。おライカさん、いらっしゃいませ。そういや、そうだな。じゃあそれも早めに GoPro の動画をアップするよう努力しますので、家族でありがとうございます。ご家族皆さんでご覧くださいっていう、どこだっけな、あれどうでしょうの、アットホームな番組ですって言ってるのはヨーロッパ編の時か。スイスのあたりの時だ。おリューベンさん、いらっしゃいませだったかな、あれヨーロッパじゃなかったですかね、あれヨーロッパだ、あ四国の時でしたっけ。そうだ四国で八十八箇所で朝早いうちにのぐにゃぐにゃ登ってる時でしたっけ。朝じゃなくて翔子さんちがなんか真夜中行ってる時に、真夜中でしたっけ。お化けが壊れてみたいな時に、あれか、はい戻ってきました。地元の人、車で水曜どうでしょうって番組で車で移動してて、八十八箇所もある時に夜になってしまって、でこの真っ暗な中を行くのかよって言ったら本当に行って、で地元の車の人が追い抜いていたから、じゃああれついていけって言ったら全然ついていけないっていう、地元の人がものすごいスピードですっ飛ばしていったんで、あの時にアットホームの番組でって言ったのでしたっけ。ダメだな、完全に記憶が混乱してる。
ヨーロッパ関係ねえ。新しいから2人までだねとかそういうあの乗せ後ろに乗せるってやつですよね。いろんな人を乗せてきてしまう。星座いらっしゃいませ。お話は分かんない人はイライラするよ。そう、水曜どうでしょうネタは本当に分かんない人には完全に面白さそうですね。地面濡れてますね。確かに。どうだろう。うん、地元の車が状況あ、つい最近。あなたは幸せですね。いくらでもまだ見る話数が残ってて。でも私も見たことないやついくつかあるんですよね。あのなんだっけ、団子が谷を渡ってケーブルカーですっ飛んでくるやつ、だるま。もう私は今だるまの代わりのものを乗せてますけどね、頭に。うわ、やっぱ日陰まだ寒いな。マイナスイオンはダムに近づいたらある程度あるんじゃないですかね。てか単純な定義でマイナスイオンって言ったら、あれ、水素と酸素はどっちがマイナスイオンになるんだったっけ、忘れてる。 H2O の水素の方が H マイナスになるんでしたっけ。お、いらっしゃいませ。ちょっと空気の冷たさが手に来てるな。お、あ、ライト。唐沢トンネル元素記号水平リーベ僕の船、それで全部でしたよね。後ろに沈み、あ、このトンネルの入り口のところですかね。まあ、短いんですけど、ただ目がアンジュームをするのにちょっと時間かかるから。唐沢トンネル、マイナスイオン、プラズマクラスターとかマイナスイオンとかはあのはっきり証明されてないんでしたっけ。それかそもそも定義は曖昧じゃなかったっけ。プラズマクラスターは文字列から言って意味がわからない。プラズマっていうのはあの固体液体気体のさらに上のプラズマっていう状態を指すプラズマですよね。それがクラスターを組むって、集合を組むっていうのはどういうことなんだ。いらっしゃいませ。なんかそういうイメージに近い業態があるのかな、物体に。うん、お昼はどっかで適当に探して、今のところの候補は鶴峠から下った先の蕎麦屋さん。自炊今回持ってくればよかったですね。山の中だし。プラスイオンあります。マイナスイオンだけが世の中だけじゃないので、水はあの水素のマイナス、マイナ、え、あれ用語は思い出せないな。マイナスイオン化した水素、あれどう表現するんだっけあのことを。イオンは岡田、ローダ触れてるわ、わかる、触れてますよね。あ、触れてるとか、このまっすぐな状態でですか。なんかまあ、ちょっとブレるじゃないですか。ええ、スプロケの位置がずれてるのが分かるぐらいか、やばいな。外れることはないと思うんですよ、いきなり。一応後でどっか下る前に一遍峠で見てみるかな、手で締められるかどうか。前は全然ダメだったんですけどね。さっきからなんか割と平坦に近い感じですね。なんか全然通り、あの通路が上がっていかないですよね。マウンテンバイクです。ジョナズン、ホイールがハブのところがちょっと緩んでるみたいなんですよ。ガタが、うん、まあ工具はないんでどっちか今日変えないとダメですけどね。あ、そっか、工具といったら
あの15ミリのスパナー、あの薄いスパナーがないとハブ割らせないんだった。前あのシンサーに借りてやったけど、どっかで買えるかな、15ミリのハブスパナーっていうのかな、あの薄いやつは。天気むちゃくちゃいいですよ。平坦、いや今まだほとんど平坦ですね。ペダルレンチのあの分厚さだと、分厚いやつだと確か入らないですよね。あのハブばらすときに薄くないと、少なくとも1枚はそうじゃなくてダメですよね。もう1枚どうだっけ、片っぽだけ薄ければできるんだったかな。眠ってる。あ、小遊三、さっきもなんか小遊三師匠がっていう、あ、波動さんいらっしゃいませ。今日は松姫峠ですよ。 Z さんが一緒ですよ。この弓道は行ったことないな。弓道なのか、ハブスパナ、そう、輪行に使ってます。これはどうだろう、いい感じだけど、これ調べないと怖そう。そうですね、ちょっと地図見てみましょうか。よっと、今日はちょっとガーミンの方をこっちつけてるんで、 iPhone をポケットから出して、ああこれ深城湖のあの塩寺の森って、あの公園のところに出られそうですね。行ってみよう。途中トンネル通るみたいですけど、いや来たことあったかな、ね、この先が公園でまた休憩できます。いや休憩しなきゃいけない、残念ながら。距離はそうですね、そう、高度は途中から勾配が上がって、泊まると寒いですね。でも日が当たってれば、日が当たってるところだったらなんとかこの位置行けるはずですよね、地図で見ると。あれどうだろう、どれぐらい登ったってスタート地点見忘れてたんですよね。じゃあ標高差300ぐらい登ったんですかね。まだ300。そう、4分の1くらい。はい、300から1200だから3分の1って言ってね。3分の1ですね。標高1200あたりがゴール地点なんで、9時半からスタートして1時間ちょいで、なんともう3分の1も、あれ割と本気だな。これは強行しないでもいいかな。これはこの横の隙間がないところが本気ですよね。やめときますか。まあ特にどうせすぐ合流するし。まあ行けることは行けるんですけどね、あの下くぐったりすれば。え？ん？かん？か、あ、管理用道路。ああ。うわ。前どうだったかな、このダムができる前、あれ、あれが急行、あ、下のですか、かな。この橋自体も結構前からあると思うんですけどね、どうだったかな工事。私はあの深城湖のダムができる前に何とか来てたんですけどね。で、深城荘っていう民宿がこの辺りにあったらしくて、それがどうなったか知りませんかって、あの自分のホームページの掲示板で聞かれたことあるんですけど、まあ知りませんでしたけどね。放送だとそう行きにくいのもありますね。堂々とあの立ち入り禁止とこに入っていくのを見せるのはやっぱり良くないという側面もなきにしもあらずなので。ルパンが、あ、クラシックはさっきのですね。奥多摩あたりよく走ってますよ、内容の。今日は松姫峠に行くことだけは確定してます。一本手前、一本手前ってどこだ。あ、そうそう、信号はないですね、この道。一番最後にあるのどこだろうな。
この先は確かない。なかったはず。Z さんは6時間のウォーミングアップしてるから。まあ生活はしにくいですよね。焦点がないからそもそも。さっきあの下の方、放送前に行ってきたあたりの厚生屋っていうスーパーがあるんですけど、あれが大きいスーパーでは最後かな。コンビニ。生活はそうですよね。そう疲れてる、そういう意味で言いました今は。9時集合なんですけど、 Z さんは今朝3時に家出て、でブルベのコースの下見に走ってきて、下見で走ってきたらしいです。牧目峠とか今ね110キロ、うち10キロ分ぐらいですよね、猿橋駅から。まあ Z さんはこの人はですね、まあ、120キロ自走で房総半島に合流してきたことがあるので、127キロ、すみません失礼しました。127キロ自走トースの人、そう、つわものです。ヘイと書いてつわものかな。でも山は登れない。そうですか。あのあれ、あのスバルラインじゃないや、スカイラインの方ですね。あの時かなりきつそうでしたよね。あの時は自走じゃなくて輪行でしたっけ。ウォーミングアップが足りなかったから。いや、あの時も体力的な自走できましたよ。ああ、だけどもそもそも峠が苦手。うん、聞こえました？最高何キロ走ったことありますか？24時間。いや、24時間という縛り ないと思うんですけど、ぶっ続けって意味じゃないですか？違うかな？止まってないって言うんだったら、大阪から東京。大阪から東京だそうです。100キロぐらいかな。24時間だったら名古屋東京は、ね、24時間で名古屋東京。380キロ、380キロ、23時間半だそうです。そうかそうか、そう、これが深城ダムですね。ダムより深城ダムでよかったかな。今日はかなり流れてますね。あ、500以上。そのキャノンボールというのは止まりありなんですかね。キャノンボールの偉い人とかも最近知り合いましたけど、プルプル膝、ああそうか、ひたきそうですよね。そう、前ここはダムなかったんですよ。この景色前写真撮ってるかな。この橋自体があったかな。この骨、私も長距離全然ダメなんですよね。うん、こんな件、あ、そうです、 GoPro ずっと録画してます。ちゃんと今あの充電できていれば、充電と録画が同時にできていれば。うん、ブジャムは今日のドームはなかなか放出してますね。はい、あ、トンネルがあるから行けるんじゃないですかね。多分あそこ突き抜けてるんでしょうね。ダム放出中。いや、ダムダバーっていう、ラムダッシュみたいだ。ん？カラオケ？あ、そう、ここあの車通り少ないですよ。これ抜けていかなきゃいけない人ってのは、中央道方面から小菅村との間の行き来する人になるんでしょうけど、小菅村に用事がある人なんて世の中にいないとかいう言い方を今考えたけど、
それはひどいな。小菅村は人口何人ぐらいなんですよね。あと小菅村どっちだっけ。山梨県でいいですよね、小菅村は。そう、ラムダッシュ、なんかあのカッコつけた名前っぽいんだけど意味がわからないっていうのがちょっと面白いなと。ラムダッシュ、いや きっと意味あるんだろうな。でここに多分ダムカード配布するところはどっかにあるはずなんですよね。どっかにダムカードディスペンサーがあるはず。そう、ダムカード、あ、そう、さっき枠取るときにちらっと見たら、ネローさんは甲府から東へ向かって、あのグダグダノープランとか書いてませんでしたか。多分グダグダ書いてないけど。ん、釣り、いや釣りはしないですけどね。子供の頃父親に連れられて何とか行ってたぐらいで。ああ、こういうのあるんだ。これ知らなかった。管理事務所だけどなんかパンフがいっぱい置いてありますね。あと自販機もあったの、ここ。でも甲府からノープラン東って笹子峠以外にあんのか、選択肢が。あ、そうだ、さっきあのあれ、さっきあの勝沼ぶどう郷ユースホステルの方がコメントされてましたよね。あの辺りにあの甲州高尾山っていうのもあって、峠ってほどの高いところではないんですけど、あそこもなかなかいい感じでしたよ。甲州高尾山かな、高尾山か高尾山か。あ、これがダム湖です。これも前なかったのにな。で、少し先からダムの渡る橋があって、渡った先があの公園になってます。一言どうぞ。それは私も最近何度か言ってたんで人のことは言えません。でも自転車乗る人が、天気のいい日にあの家で一日グダグダしてて、夕方、そうですね、3時か4時ぐらい過ぎたあたりですごい絶望感が襲ってきますよね。何やってんだろう自分、死にゃいいのにと思ったりしますよね。あ、水力発電のワット数340キロワット。そう、あれ2時ぐらいだとですね、2時ぐらいだとまだ俺は外に走りに出られるんだっていう選択肢が残されてるんですけど、3時4時になると特に冬場なんかもうアウトですよね。なんかもう石になりたいとか思いますよね。あれ、石になりたいって表現はどこがオリジナルなんだろうな。私が知ってる石になりたいの表現は、あのカート・ボネガットの SF 作家のカート・ボネガットのあれガラパゴスの箱舟のやつかな。ダメになりたい、あ、貝になりたいっていうのがオリジナルなのかな。海外の SF 作家の人もそういう言い回し使ってたんですよ。なんかベトナム戦争であの爆弾で仲間を殺した、特攻してきたそのローバーを自分で撃ち殺した時になんか石になりたいと思ったって、あれ本当になんかベトナム戦争に行ったあの SF 作家の人なんですよね。というのはあの自炊してスキャンしてiPhone に入れてしょくしょく読んでるので、何度か読み返してるんで。仮面ライダーなら泣いたい。でも最近のライダーシリーズのやつ見てると、ライダーになって幸せかどうか分かんないですよね。いや、オリジナルだってそうか、あれもともと改造されたんだし、勝手に。喋らなかった。ん、ほ、怒り役。あ、テンポいいですか今。確かにこんなところでですよね。吉高由里子って誰だ。あ、スイッチなんか書いてますね。自炊、あの食事の自炊の方じゃなくてスキャンする方の自炊ですよね。実は最近私自炊装備をあの新規に買いました。ですね、これ話したんだっけの放送で。いや、最近放送してなかったから話してないよ。安中さんって誰だ。2人、そう、スナップスキャン、PFU のスナップスキャンの、S 何でしたっけ、一番新しいやつは S なんとか。有色使わないです。
高いんじゃないのかな、違うのかな、電子レンジの方の自炊ではなく、そう、最新モデルのスナップスキャンと、ん、スキャンスナップか、スキャンスナップか、あとですね、あの本を裁断するやつも、前 PK513 っていう、あの確か1万ぐらいで買ったと思うんだけどな、あの重さが十何キロかある裁断機持ってるんですけど、あれですね、厚さが1センチぐらいしか切れないんですよ、本裁断が。で、今時の調べてみたら4センチまで切れて、しかもお安いやつがある、あのブック40っていう本の裁断機なんですけど、本当にそういうスキャンしたりするように本を裁断する目的だけに作られたようなやつで、1万ぐらいで買えます。あ、止まった、裁断機、そう、あの場所も取るし重いし、なんか、じゃあ、そう、それで自炊し放題と思ったら、最初の数日やった後にまた自炊しなくなった。一応公園見ていきますか。そっちの自炊です。どういう本を、ですね、最近やったのは、最近ってその買ってからやったのは、漫画のテスコの旅1巻から6巻全部スキャンして今 iPhone の中に入れてます。あとは、なんだっけ、あ、そうだ、あの自転車人じゃなくて、なんかの自転車雑誌も取り込んだんですけど、ね、どれ取り込んだんだっけな、猫の雑誌も買ってない薄い本、あ、雪残ってる、薄い本だったらあんな、あの4センチも切れる裁断機いらないですね。大抵揃えるとそこまで使わないっていう、そうそう、すぐできるのに。ん、駅伝、駅弁、小金沢公園です、これ前放送で見せたかな。で、こっち の、 あの通行止めになってるトンネルの向こうは、あの大峠っていうこの松姫峠の西側に、南西方向かな、にある結構険しい峠で、ここがですね、崩落しまくっててもずっと通れないんですよ。ここから先、何林道だっけな、名前が、なんとか小金沢林道でよかったかな。そう、このトンネルの向こうは昔から、まあ、止まってんのか昔から何度も、あの整備状況良くなかったんですけど、10年も経ってないか、7、8年前にものすごい崩れた後に何年も通行止めになって、最近ようやく復旧したと思った瞬間にまたなんか崩落したらしいです。どっか電波悪いままかな。あ、そうだ、あと、今一般枠なので、もうそろそろ終わりますね、枠が。あ、 GPS の地図、これ乗ってない、湖乗ってない、古いままだ。だから、あの、ない道を走ってたんですね、今。ソーラーパネル。ん？ソーラーパネル、あ、映ってます。このトンネルもないのか？このトンネルはですね、いやー、どうだろう。トンネル以外のとこから前繋がってたんだったかな。あ、あれですか？いや、あれは前からあると思いますけどね。10時過ぎてる。あれ？違うかな？自炊。ちなみに、ああ、その大峠のやつですよね。うん。あそ、大峠ってあそこはガンガハラスリ山っていう、山に登山するための峠みたいな感じだったかな。ガンガハラスリ山。あの、鳥のガンが腹をするほど、するほどなんだろう。ハラスリ坂的な。な感じだと思います。で、確かそれあの、500円札の景色の元になったところらしいんですよ。500円札だったかなんだったかな。ガンガハラスリ山。パスタ今日持ってきてないんですよね。持ってくればよかったな。じゃあ聞きますかね。ん？キャンプ。あと1分ですかね。じゃあここで枠取ってから行こうかな。次枠取ってから。ここからトンネル連続。ん？拾う。ん？ここから、ああ、そうですね。まあでもあれか。松姫トンネルのあそこの工事のとこを過ぎた先のぐにゃっと曲がったあそこが、あの今から登るところがトンネルの上に見えてるってとこですね。
ループしてるところ。コンビニないな。この上のダムはまだというか行ったことないんだよな確か。ニークラでしたっけ確か。あ、そうこれこれガンガハラスリ山。じゃあ次は撮ります。Z さん、猿橋自体には行ったことはあるんですかね。ないです。あ、ないですか。あ、じゃあ今日寄ってくればよかったな。いやいや、いつでも行けると思ったら行かないですね。なるほど。まあなるほどという感じではあるんですけどね。青白い札だった。青白い、そうですね、青系でしたよね。本当に入るの知らない世界だよ。GoPro の録画の方だと、放送終わった瞬間に一気にテンションが落ちてる様子まではっきり分かるんですよ。今このデッドさんと話してるからまだいいけど、一人の時には黙りこくるんですよね、この枠の間は。そう、なんか舞台裏感が出てしまって。でも僕ワードプーゲとか東海で見た句もありますよね。あれですか。はい。あ、そう、ずっと黙って歯入ってるだけなんでかなり辛い内容ではあるんですけど、どういう趣味の動画だっていうことになっちゃうんですけどね。でも確かにあのノーカット版やっても、ノーカットも別にアップしてもいいですね。あの素材として誰かにあの編集してもらえる可能性、将来的になくはないし、将来誰かがそれを拾って編集してくれれば。だからね、 YouTube のクリエイティブコモンの設定も通常のやつじゃなくて、もっと自由な方にしてはいるんですけど、5倍のやつ意味ないな、考えたら。いらっしゃって、鎌田さんこんにちは。まだ見えてない。あ、見えてないか。あの今 FMLE 起動してよっと、で URL をコピーして貼り付け付けて、いらっしゃいませ、ちょっとお待ちを。これ自動連携できるはずなんですけど、チョリース、あの人かな、チョリース。なんか連続枠取りまでいいんじゃないですか。ああ、それがですね、あのちょっとこれ環境がおかしいせいか、 FMLE 自動連携がうまくできてなくて。あ、岩倉智美でしたっけ。よし、じゃあ続きいきます。カメラの向きこれで大丈夫かな。もうちょっと下じゃないかな。ちょっとあのカメラの向きとかおかしかったら教えてください。調整します。これ上下方向の向きが今自由に変えられるようになってしまったせいで、前のやつだと一番下向けるとちょうど良かったんですけどね。私の知らない500円札、昔は500円、500円っていうのは玉じゃなくてお札だったんですよ。知らない人いると思いますけど。あとあそこのケーブルっていうフォントがえらい太いフォントですね。とてもなんかあのこういう公式で使われなさそうなフォントなのに、こういうのあの大阪のあの人とかだったらなんとかかんとかタイってあのごしフォント名教え答えてくれそうな気がする。じゃあ行きますか。ああ、八尾さんの手書きですよ。手書きですかね。うん、あ、なんとかポップ隊みたいなやつですね。ネロさん、今どこなんですかね。そうそう、これ雪がまだ残ってるんですよね。あ、公園に入ってからまた一枚の写真撮ってなかったと思う。いや、今日はさすがに振り返りはすると思うんで、今日というか今日の分は写真ある程度撮っとかないと。なんでこんな撮らなくなったんだろうな。ネロさんは東に向かってどう走ってきてるんでしょうかね。で、今ここ見ればわかるんだけどな。お、ライコさんいらっしゃいませ。ちょっとネロさんの動向を見てみましょうか。今ここでネロさんの現在地、でも甲府から東って笹子峠以外に思いつかないんですけどね。3日目状態ですからね。ん、3日目。あ、そうですね、カメラですね。年で撮る気なくなるってなんのかな。ちょっと待ってくださいね。ネロさんの動向がどこを通ろうとしてるのかだけが気になる。あ、まだ伊佐温泉のところか。ってことは、
こっから先円山に行って大だるみ峠を通って、川上浦和に抜けてで野辺山から輪行して帰るというプランですね。わかります。あとなんだろうな、あと考えられるとこってどこだろうな。柳沢峠、あ、円山から、あ、それが一番ありそうですね。確かに柳沢峠通って奥多摩方向っていうのもありそうですね。確かに、そうか、円山のとこ通るんだから円山から行けるところは大体行けるか。でも今伊沢温泉で昼過ぎあたりから柳沢峠登り始めるとどうなんだろうな。うん、まあでも確かに登りきってしまえば下り基調ですよね、奥多摩に向かって。でも単純な下りじゃないから結構時間かかるはず。でもネロさん時間気にしなさそうだし、昨日もなんかタイムシフト見たら真っ暗じゃなかったっけ、笹子峠の、あの、そうな、私は峠で遭難っていう経験ないんですけど、あの肌の峠、林道の峠、正確には肌の峠じゃないのかもしれないけど、肌の峠っていうところで友達ともう夕方に暗くなりつつある時に下あの峠越えて、でその峠のところから分岐してる行き止まりの林道、行き止まりだったかな、なんか林道があって、友達が間違ってそっちに入っていってしまうのを気づかずに、になってきて最終的には合流できたんですけどね。今止まってますか、深白トンネル。あ、これか、確かに電波絶対止まるな。もう戻ってまた止まりますよね。何が、あ、キープレフト忘れてる。そうだった、キープレフト更新というかまた新規なのかな、やんなきゃ。自分の声も聞こえない。まだ来る、すごい。トンネルの中でバイクなり車なりが横通ると全然聞こえないですね。あ、見てみて、見えてました。よく電波あったな。そう、ループしてる、あの例のトンネル。あのトンネルありますね。止まってない。え、止まってなかったですか、ずっと。すごいな。あのトンネルはちょっと曲がってるから絶対止まると思ったんですけどね。イヤホンなら、ああ、いや、ダメでしょ、耳栓代わりになっちゃう。好きな何、女優かな。好きな女優は分かりません、誰一人知らないので。石永さゆりは知ってる。いや、知ってるって顔はちょっと怪しいけど、あの人だよな、確か。あと今頭の中に出てきたのは坂井正明版西遊記の三蔵法師の顔が出てきた。あれは夏目雅子ですよね。渥美清はわかる、個人ですよね今。ああ、斉藤駅は分かるんだ、確かに。夏目まさこ、そうそう。あれですか、いや、あれはどうだっけ。落ちたらやばいです、この辺りは。
そう、夏目雅子も亡くなったんですよね。喋りづらくなってきた、さすがに。胸を引くが、まあどちらでも大丈夫です。どちらでも構わん。もうそろそろあのトンネル工事のところですね。青い空。あ、またあれだ。薬莢、これって回収しなくていいんですかね。そこら辺に打ってても仕方がないものなのかな。鶴峠多分行くと思います。多分ここで打つといったらイノシシとかですかね。発射じゃないですかね。あ、匂いも、あ、問題になってます。まあ、そんな大量に落ちてるわけじゃないんで、ゴミとしてあの影響出るほどではないと思うんですけどね。でも目立つからな。あ、イベントありがとうございます。 V 女優、あ、AV 女優ってことか。さっきの青い空がそうなんだっけ。聞いたことあるような気がするんだよな、青い空って文字列は。あと昔あの黒木瞳と黒木香織のどっちかが AV 女優だったよな。とか並べていくことだけで怒る人とかいるのかな。何で、あ、安岡。あ、中国で、あ、そうなんだ。 AV とは関係ないんだ、オーディオビジュアルとは。黒木メイサ、トンネルできてないな、まだ。このトンネル工事何年間やってますかね。あ、長いですね。笹子トンネルよりも長いのか。あの日本でですか。あ、山梨で。日本ではないか。あの日本で長いのは内陸のどのあたりだったかな。北海道にも長いトンネルありますけど、銀河トンネルでもあれも 4,5 キロぐらいか。一番長いのは関越トンネル。あ、関越、そうか。台湾ステマ。銀河、あ、そうそう、脇毛女優の人。標高半分ですね、これで。知るとこれで今ここでやっと半分。ビビアン、こんな、なんかそのよりどりみどりの上でどれ選ぶかっていう前提になってませんか、それ。どの国の女もよりどりみどりだっていう前提のもとに。あ、そうだ、ちょっと今の予定、工事予定見ときます。多分ページ、ホームページに出てると思うんですけど、合計、あ、年末までか。ん？あ、これ道路じゃなくて？書いてない？選び放題か。イスラエルと機械似てますね。これ何年もかかってるのは、年度末以外は多分設定しないと思います。12月とかそういう中途半端に終わるのは設定しないと思うから。あ、じゃあ、納得いく出来になるまで。いやいや、24年度中とか。なるほど。
とにかく12月終了っていうのはありえないってことですね、普通は。秘密基地カスノガーダム、あ、このさっきのさっきのやつですかね。いや、あ、いかんで、ライトつけっぱなしだった。トンネルに入ってライトつけるとすぐそのまま忘れてしまう。だからってトンネル入った時に消さないね。そうですね、忘れないうちに消そうと思って。ブラインドですね。ブラインド、今のは GPS？ はい、衛星ないぜっていうやつですか。そろそろ暖かくなってきた。自転車いいですよ、紐長いから今は。基本的に秋も似たような感じになりますけど、日が短い。その分朝早く出ればいいのかな。いや、待てよ、そういう意味じゃないよ。中国夢日記、アウトライトありますね。あ、確かにそれだったら、あ、でも明るいかどうかっていう根本的なところが選べないですよね。あの急なところって言ってたところですか。あ、バイクで、そう、中央道の方からですよね。最近本当に朝起きれない。てか夜更かししてしまう。うん、早く、うん。今朝も6時半ぐらいに家出た時にはもう完全に日が出てましたからね。暖かさはですね、日に当たってるとまあ大丈夫ですけど、日陰だと寒いです。この日の伸びる速度は、春分の日が一番伸びる速度は速いですよね、加速度。で、ここですね、ループトンネル。なんで自転車なの？なんでだろうな。なんでだ？あ、抜けた先のあそこですかね。あ、確かになんか分岐あったな。2012年年度かな。24？ 何その夏日。風邪ひくじゃないですか、そんなに気温差が激しいと。私はもう大体デスクワークみたいな感じですね。ひげ、なぜひげの話に。じゃあなんで自転車なんだろうな。自転車だったから。いや、自転車買いましたが、能動的に。まあバイクとかのツーリングやったことないんで何とも言えないんですけど、自転車のツーリングは少なくとも楽しいから。高級車に、高級車って車のことか。そう、自転車が。 Z さんは今後ろ。こっから先まだここがきつくなるんですよね。私はこのコミ参加のコメントに対してありがとうございますっていちいち言ってないのは、あのコミ参加してもしなくてもいいですよというスタンスであるからです。確かに多くの人に見てもらった方が自転車旅行の楽しさは多くの人に伝わるけど、集めること自体が目的ではないんですよね。とか、なんかせっかく入ってくれた人にぐちぐち言ってるみたいですね、これだと。
で、ここから右行くのが、あの上の数の川ダムの方、深代ダムじゃなくて数の川ダムの方ですかね。止まりますよね。まずだから、マゾヒスティックだから。うお、一応行けるっぽいけど、行けるっぽいけど、一応行けると思いますけど、この右手に曲がるとこですよね。うん。先輩って何の先輩だ。誰がこう、あの車はまあ通らないことはないですよ。少ないけど。この下の道をずっと登っていくと、その数の川ダムの方に出るんですかね。水の流れの向きから言ってそうだよな。うん。ただ一旦あそこまで下ってダム行って、でまた登ってきて登り返すっていうのはきついのでなし。あ、声だけ。お。この看板は、下辺ダム、壁ダムか下辺ダムかという名前があったんですかね、その数の川ダムの方。音声、映像ダメですか。定期的に自転車配信してる人あんまいないからな。定期的に、確かに前よりは減ってますよね。最近少ないの特に。で、私もやってなかったですけどね。映像来るようになりましたかね。適当に更新お願いします。あ、OK ですか。ありがとうございます。あの細い道ですよね、やっぱり。さっきのあの、天を望む橋と書いて天網橋かな。天そう、私は私のために走っております。ただ今放送とかカメラ積んだりしてるのは、あの貴様らもこの楽しさをあの理解しろという意図でやってます。まあ実際趣味としてまあ、やってるから楽しいからやってるんですけど、結果的になんかエコらしいし、お金かからないし、理解ありがとうございます。あれ、あの道じゃないですか、下の道。藤沢から、昨日はそうですね、藤沢から輪行して帰りました。だってもう寒くなってきてたから、午前中は暖かかったのに、昨日午後はびっくりするほど寒くなりましたよね。お、いらっしゃい。そう、動画は私が死んでも動画はします。お、あれうまいな。あ、うまいなんていうか、これ別にリアルの地形と合わせてあるわけじゃないのか。なんか犬っぽくてうまいなと思ったらそういう意味じゃないんだ。あ、鶴峠は行くつもりですけど、あまりきつかったら小菅に降ります。そう、この辺りが結構きついところ。この辺りからかな。自転車、ああ、雪があるところですね。ご入山ありがとうございます。鶴峠の方が勾配きついですね。あの瞬間的に一気に登るんで、あの死にそうになる。ああいうところ無理せず押して歩いたり、途中足をつきながら登った方がいいと私は思うんですけどね。その後疲れないようにするためにはって意味だと。昨日の坂って、あ、住宅地のあたりですかね。まあ、あれは軽い坂ですから。繊維なのがっていうのはどれだろう、どの繊維だろう。ここら辺りはやっぱきつくなってきますね。
あ、標高差半分超えてますね。下ってね。湧き水はですね、顔を洗える程度の水が流れているところはあるんですけど、何の松姫？松姫は確か武田信玄の娘でしたっけ。松姫はが逃げ延びるときに通った峠だから松姫峠らしいですよ。峠のあたりだ。ここはですね、峠の見えるとこなんですけど、はっきりわからないな。上州？誰上州？あそこが峠です。前確か看板とか見えてたんですけど、今日は見えてないですね。あの最後のつづら割れのところが見えてます。ここからハンガーノックは最近起こしてないですね。まあ、走ってないのもあるけど。坂が長いのしんどいですよ。もうあとたった400ですよ。ここまでもう500ぐらい登ってきたからもう着いたようなもんですね。山梨は本当秘境、まあ秘境と言っていいのかな、いいのかな。もちろん国道ですよ。国道に見えませんか、これが。まあ三桁国道、三桁国道の中でも100番台とか200番台300番台で違いあるんですかね。よっと、交通量、車はもう全然通ってないですね。こんにちは。山梨は住むにはいいところですよ。あ、住むには、そうそう、買い物とかがなんとかなれば。あ、 GPS ダメですか。じゃあ今ここ再起動するか。カメラが、まあそうですね。今ここが、あ、本当だ。今ここを再起動します。これ一旦通信が切れたりするとどうも、切れちゃうみたいですね。リトライでサーバーに繋ごうとしてもエラーが出るようになってる。あ、母も確かに。本当にその音声から、ハーハー成分を抜き出して、あの、道の勾配を計測するっていう、のが動画からできなくもなさそうですね。で、それを何百人もがやったら精度が上がる、どんどん精度が上がる。あそこでもスピードも緩和しなきゃいけないね。それはん、この辺が体力はまあ大丈夫だと思います。久しぶりの松姫峠だけど、この間綿峠登ったら死ぬほどじゃなかったので、あ、結構いけるなと。これから夏場はもう峠のシーズンですからね。あの、標高高いって意味で、なんといっても下り寒くなくなるし、バイクでも結構寒いと思いますけどね。バイクは自分の体は温まらないから。今年いくつ、今年はですね、ジョーカー抜きのトランプのカードまであと9枚ってとこになりますね。何時は帰りですか。帰りは今11時半ですよね。今11時半で、15時16時ぐらいに上野原に戻ってくる感じかな。16時過ぎるかな、多分16時17時になると思います。あ、ジグザグラックありますよ、確かに。こんな風に、はあ、距離が伸びる分勾配が、はあ、そう、前回峠で電波入ってましたよね。あれでびっくりした。エリア上は電波ないはずなのに、はあ、ラップで、はあ、まあでもこれハーハー音じゃなくてハートレートふふふ、ハートレートを計測してれば済む話ですけどね。より正確。風景、松姫峠は
あの富士山が見えますよ、松目峠からは。今日はでもバッテリー2本とも持ってきてるから、6、7キロぐらいかな。そんなないかもしれない。クリート足ですか。まあ、いつもの SPD ペダルとクリート付き靴です。お昼はどっかで探します。いや、空気は薄いとか全然そんな標高じゃないですよ。今標高830メートル。本当に空気薄いの感じるっていうのは、大だるみ峠とか富士山5合目の標高2000超えのとこからですね。あと渋峠とか、でも渋峠行った時は感じなかったな。アプロ基地では、あ、お疲れ様です。この枠終わりか。じゃあ次枠取ります。今のところずっと繋がってますね。お疲れ様です。っていうか、会話してる中では私が一番切らしてるはずだから、私お疲れ。配信終了。ハンマック。マック取ります。はい。壁見ながらこれ登るってすごいね。まあギア低いですから。水飲みたい。水飲みたい。マック取ってから。昼寝したい。枠が取れたよ。あったかいので昼寝したい。